今日もハワイアンライブ始めてまいりたいと思います。よろしくお願いいたします。ピアノミキさんです。お元気ですか？で、ウクレレは、あなたでございます。お届けいたしましょう。今年ね、2回目の配信でございますね。3回目か。2回目じゃない？カフェさんでね、ああ、そういうことですね。ツイキャスですね。そうそうそう、はい、ありがとうございます。はい。じゃあ1曲目はですね、ちょっとテンポのいい曲、カウラのモロカイという曲からお届けしたいと思います。1、2、3。無事に2曲目終わりましたね。ちょっと失礼します。ごめんなさい。はい、どうぞどうぞ。はい、今日も寒かったですかね。皆様いかがね、お過ごしでしたでしょうか。カパリリオハワイというタイトルでやっておりますけれども、その前からの、ライブ配信ですと、なんとですね、今日は25回目かな。ね、月に1回ですからね、もう2年ちょっと3年目に入ったということでございます。今日何曲ありますかね、セットリスト。10曲ぐらいに、じゃあ10曲ぐらいですが、時間がね、許す限りでございますけれども、8時ちょっと前ぐらいまでお付き合いいただきたいと思います。じゃあ次は、みんなで踊ろうフリマコをお届けしたいと思います。
ちらに拍手ですね。ピアノね。ピアノ。これね、手拍子。そうなんですよね。途中でね、はい二拍子が入ってるので、ちょっとちゃんと考えとかないと。そう。なのでね、2回歌うときはね、2回目をちょっとフェイクして歌うっていうね。フェイクって何ですか？ちょっとみたいな。1回目と2回目少し変えて歌う感じですね。はい。そうするとそこがちょっと印になりますのでね。ただ同じコードでずっと続くから割と間違いやすいです。拍数をね。確かに。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。お何？ゆきこさん、村ハッティさん。村ハッティさんありがとうございます。もういつもね。ありがとうございます。いつも素敵なね動画を上げていらっしゃるね、インスタグラムね。いいところでね。いいところで。なんかちょっとアップしてらしたのをお読みしたところ、なんかご自宅の近くだそうです、全部。すごいね。はい、すごいところにお住まいだなという印象ですけどもね。本当に。ね、あれ360度。そう。同じところにさカメラ置いて、こっち向けたらあの景色。こっち向向けたらあの景色。そうなのかな。いや知りませんけど、ごめんなさい、行ったことない。これ行きましょうか。これ行きましょうか。ね。外でね、いいんじゃないですか。あれ好きなんですよ。ブルーライト横浜。私も。で、モラティさん、ブルーライト横浜。めっちゃいいですよ。皆さん聞いてください。インスタグラムね。ツイキャスで配信しながらインスタグラムの話をしてますけども。はい。いつも本当にありがとうございます。じゃあ次の曲いきましょうかね。オフトからワイヤナイですけども、ワイヤナイという曲をお届けいたしましょう。ワン、ツー、スリー。
和音が出てておしゃれじゃなかった小指が2つ押しちゃったまあ、あるあるでございます、ね。あるあるでございます。はい。皆様安全にお過ごしでしょうか。はい、なんかね、結構大変な感じはありますけれどね。でもあれですよね。でもなんかちょっとやっぱり2年前とはね、全然違う感じがしますね。生活もね。そうね。うん。まあ割と普通に何でもねやってる感じはしますけれどね。街中はちょっと違いますけどね。雰囲気がね。そうですよね。街中はね。でももうずいぶん行ってないですね。街もね。先生、中村よしこ様が。お、中村さん。楽しくなりますって書いてください。ありがとうございます。皆様どうぞメッセージコメントをお寄せください。ありがとうございます。おしゃべりしましょう。そうなんですよ。ここはね、お部屋でございます。皆さんの部屋に遊びに来ていただいている感じですからね。もうツイキャスのね配信に切り替えてから1年ぐらいはなるのかなですかね。全然わかんないね。ですけどね。忘れちゃう。はい。で、このツイキャスの配信はですね、配信終わりましたらば、カパレリミュージックの YouTube チャンネルの方にも同じ動画がそのままリンクでアップされるようになっております。画像がちょっと、ぼやっとしてる感じなんですけど。これがね、これがですね。そうなんですよ。YouTube の結局、ツイキャス経由で上がっていくので、画像がね、ちょっとぼやっとした感じなんですけどね。まあ、ちょうどいいかな。ちょうどいい、ちょうどいい。なんて感じですね。ちょうどいいよ。ちょうどいいかなという感じです。なので、ツイキャスの履歴でも、もちろん履歴でも見れますし、YouTube の方でもご覧になれますのでね。でも1時間って結構ね、1時間ずっとこう目を奪われてる感じになりますけれどね、聞き流していただく感じでいいと思います。お耳だけね。お耳だけ貸してくださいね。じゃあちょっとまた元気のいい曲に行きましょうかね。コアマルという曲です。これはカウアイ島のね、クパオワさんの曲でございますね。はい、それでは行きましょう。1、2、3。
したらね、戻ったら楽譜わかんなくなっちゃった。ごめんなさい。あ、いえいえいえね。はい。ありが遊びしちゃったあれでございますね。まあ、この、まあ、ライブのね、まあ、なんて言いますか、MC というか、ナビゲーションしながらね、モニターもしながら、あとはまあ、デジタルコンテンツの譜面をパートで見ながらということですので、お許しくださいませ。よろしくお願いします。今何人くらい見てらっしゃるの？今11名、12名わあ、です。12名。ありがとうございます。初めての方いらっしゃるかな。どうぞコメントいただけると嬉しいです。よろしくお願いします。私たちハワイアンバンドね。今日の配信はハワイアンですね。今日の話はハワイアンね。あ、いつも私と2人の時はハワイアンですね。そうです。はい。そうですね。ハワイアンで。ハワイアンなんです。まあ、ハワイの歌をね、お届けするという感じでございまして、もうね、でも、一緒にやり始めて10年ぐらいになりますんでね。まあ、すごいですよね。10年一昔ですから。はい。はい。はい、それでは次の曲いきましょうか。はい、イヤロハイヤイヤロハイヤののカナイオカナイオでね。ですすね。はい、じゃあこれをいきましょう。「
な曲なんですけどね。これなんか自分で歌っててなんですけど、気持ちいいんですよね。いいんでしょう、気持ちよさそうにわかる、聞こえる。なんかこれぞなんかね、ハワイアンファルセット、こうなんか存分にこう出せる歌だなと思いますね。すいませんね、ピアノ。もうちょっと。いえいえいえ。もうなんて言うんでしょうね。もともとこのファルセットに憧れて、ハワイアンのね歌も。最初と比べてどうですか？いやまあ全然違いますね。自分でね。よくなった？良くなった。よかったね。はい。だんだん声が出なくなっていくと、鼻に力。そうなんですよ。で最初はねやっぱり歌うと声枯れをしてて、なかなかうまくコントロールできなかったですね。これがね。でもだんだん花火が上がってる。歌い方がありがとうございます。何かコメントいただいてますか？よしこさん、お二人とも透き通った声で癒されます。ありがとうございます。はい、じゃあ何？行こうか。どれかな。花のカレーピカケいきますね。キャリー・レイシェルさん、あれ今なんかミュージシャン活動ってお休みされてるの？今度ね、配信あるみたいよ。あ、そうですか。キャリーとダンサー、新人ダンサーとほらメイコさんともう一人新人の歌手だと思いますけど。へえ、あ、そうなんですね。いつだったかな、なんかはい。なんかね、ちょっと一頃もう歌は作らないみたいなね、話をギター持ってらっしゃいましたけど、ちょっとだいぶ白髪が多くなってね、いくつぐらいのなんだっけ？いや全然わかんないですね。なんかね、ちょっと見てらっしゃる方で、キャリー・レイシェルさんの年齢ご存知の方あんまり同じぐらいじゃない？そうかもしれないね。まあ勝手に言ってますけど、あんまりそのね、年齢は関係ないよ。考えたこともなかったけど、ですね。では、そうそう、花のカレーピカケ、キャリー・レイシェルさんね、ありがとうございます。
これハーティさん、同級生だ。1962年生まれたって。あ、そうなんですか。イエーイ。ありがとうございます。ありがとうございます。タッチ。タッチ。そうなんです同級生ね。やん。虎ですよね。虎ですね。でバレてるし。もういいんですよ。いいね、もうね。もう今年になって、去年の暮れぐらいからもう来年は、言ってるしね。年、まあ、48ってことはないんで、そう今年はね、なんとなく赤を身につけようと。そうですよね。赤ですね。赤、これないかな、赤もないか。ないですね。まあ、今からだんだん若返っていきますので、1年ずつね。あと60年かけて、はい、戻っていく感じですね。でも、小さい頃といいますかね、子供の時に接していた多分60歳の大人とは全然違うと思いますね。ね、今本当にね、若いもんね、みんなね。はい。これは何かな。明るい色を着なくっちゃ。そうなんですよ。やっぱりこう、テンションの上がるやつね。そう。はい。ググりました。ありがとうございます。ググりました。便利ですよね。そうですか。はい。じゃあ、ちょっと、ミキさん、歌いきましょうか。次は、じゃあ、ワイキキを行ってみましょうか。ね。ちょっとこの曲ね、私、笑顔なくなりますので、よろしくお願いします。それではお届けいたします。ワイキキです。はい。There's a feeling deep in my heart, staring at me just like a dart. It's a feeling heavenly. I see memories of
おお、はこれですね、超大作でございますね、ワイキキはね。そうね、ピアノコードがね、いつも違うコードが、そうなんですよね。あまりコードに慣れてないんですけど、まあ、頑張りました。はい、頑張りました。いいでしょうか。はい。パチパチ。パチパチ。2個ぐらいでいいよありがとうございます。パチパチ。これで転調が入ってるんですよ、途中でね。そうね。うん。転調が入ってて、ものすごくなんかちょっとコード進行がね、はい。まあおしゃれな感じになっているので、そうでもすごく面白い曲ですね。大好きな曲どうやなんですよってこう書いたんだろうと思いますね、このメロディーね。そう。本当に。はい。それでは、カリフは裏。カリフ裏。いきましょうか。そうですよ。これですね。もうちょっと。こういう感じですね。研究。結局メジャースケールしかね弾けないという感じなんですけど、大
お風呂に入ってましたね。はい、お届けいたしましたカレーワーナでございますね。はい、さて、はい、じゃあ今日はね、あと2曲ぐらいかな、準備してるのはね。そうですね。はい、この後といいますか、今後ですけれども、今度は第3月曜日、7時から、インスタグラムで、ウクレレ2台で、ハワイアンソングをね、ちょっと待って、もう何回目ぐらいかな、4回目ぐらいですね。もっとなるもっとなるかな。ちょっとはい。5回目ぐらいじゃん。毎回同じ曲をやるというですね、ちょっと試みでございます。はい。そして、その週かな、何日だっけ、17日か、17日、は宇土市のカフェのポケットさんというところで、これ月1なんですけども、有観客ライブですね。ちょっとお客様が入ってという、もちろんソーシャルディスタンスとってですけども、いろいろね、やりながら、カフェライブということでございますね。多くて4、50人入るところにお客さん3人だった、3人だったですね、この間はね。めっちゃお得ですよ。お得ちゃんとね、音響もして、ちそうなんですよ。ゃんとこんな感じでやります。音響設備がね、ライブの音響設備がちゃんとあるところなんですよね。なので、ちょっとね、今月はあれですけども、また3月、4月、5月、月1、3月から第4だね、第4木曜日になりますので、またSNS でお知らせはね、発信していきたいと思います。はい、それでは先ほどクパワさんの「小浜丸」という曲を歌いましたけれども、次は「イングリッシュローズ」はい、これもねクパワさんの、曲です。そうなのかなが歌ってるバージョンでございます。Oh
たしました。イングリッシュローズでございました。はい、ということでお届けしてまいりました、カバレリオハワイですね。2022年の2月、何回も年月日を言ってるんですけれどね。次お届けする曲が、最後の曲でございます。これはタイトルはクーオネハーナウというタイトルでございまして、ナーレオというね、女性の3人組の、歌ですごく有名な歌でございます。じゃあ行ってみましょうか。これ、カバレリで初めて。あ、そうですね。僕ら初めてかな。初めてですね。私は初めてです。っていうことは初めてですね。あなたは違うかもしれない。僕は何回かやったことありますけどね。でも歌はね、なかなかこのメロディーがとっても好きなので、聞いてくださいね。はい、聞いてください。はい、クーオネハーナウ。
それではまた皆様お会いしたいと思います。どうもお付き合いいただきましてありがとうございました。ありがとうございます。それでは最後はハワイアロハを歌ってお別れしたいと思います。ハワイへ行こうね、ハワイへ来る方面暗い森の愛がこのないハワイアロハ森の海をハワイそっち行きます。